こんにちは、水菜です。この動画では無料で簡単にランディングページが作れるウェブツールペライチを使って初めてのランディングページを作る手順について解説します。メルマガ登録のフォームをブログやホームページに埋め込んでいたり、 LINE の友達登録のバナーを作って貼っていたりする方は多いと思いますが、そこからの登録状況ってどんな感じですか？更新情報をいち早く受け取るためにとか、お得な情報をお届けしますといったような簡単な言葉だけを添えて設置していても、なかなか登録者数は増えないのではないでしょうか。無料のメルマガや LINE でもそういう状況なので、有料の商品となるとなかなかハードルが高いなっていうのは皆さんももう痛いほど実感されていると思うんですね。どんなに簡単なことでも相手に行動をしてもらうためには伝えておかなければならないことがありますし、伝える順番っていうのもありますし、それによって少なくとも何か心を動かしてもらわなくてはなりません。なかなかバナー1枚でっていうわけにはいかないんですね。そのためにランディングページというものを活用している人がたくさんいらっしゃいます。ランディングページもウェブサイトという点ではホームページと同じですが、ランディングページは一つの商品やサービスに特化してそれをクロージングするためのサイトで、ページは1枚だけであっても取引条件とかプライバシーポリシーのページですね。で、他に気が散る要素がなくって一貫して一つのことを訴求するサイトになっています。ランディングページを使っているとちゃんとしてる感が出るし、信頼性も高くなりますし、大阪の豚まんの CM じゃないですけど、ランディングページがある時とない時ではお申し込み率に雲泥の差が出ます。そんなランディングページですが、いいのは分かってるけど自分では作れないし、外注すると結構お金がかかるしっていうことで、なかなか導入できずに足踏みしている方も多いのではないでしょうか。そんな中、ここ数年でペライチという無料で簡単にランディングページが作れるウェブサービスが出てきて、割と使う人も増えてきたように思います。ペライチのサーバー上でペライチのドメインを使って用意されたテンプレートを組み合わせて作れる嬉しいサービスです。自分でサーバーを借りたり、ドメインを取得したり、難しい HTML や CSS などのプログラミングを覚えなくても作れるので、これまでランディングページが欲しくても外注できなかったっていう方でも気軽に自分で作ることができるようになりました。とはいえ、やはり私の周りを見ていても、時間があるときに自分でやろうって思ってはいるけど、重い腰が上がらないとか、ついつい後回しになるとか、アカウント登録してみたけど、いざ編集画面を開いてみたら一体どうすればいいのかわからなくて固まってしまって、結局放置しているっていう方も結構いらっしゃるようなんですね。そこで今回はそのペライチでランディングページを作る手順をサクッとお伝えしてみようと思います。簡単なものでしたらほんの数時間で作れてしまいますので、続きをご覧になってぜひチャレンジしてみてください。ペライチのアカウント登録がまだという方は、この動画のリンクの下にペライチのサイトのリンクを貼り付けてあるので、そちらをクリックしてください。そしたらこのような画面になると思いますので、ここにメールアドレスとお好きなパスワードを入力します。この画面がない場合は右上の新規登録というところから進んでください。入力が終わったら無料でホームページを始めるのボタンをクリックします。はい、これだけで登録することができます。ご登録のメールアドレスに確認メールが届いているかと思いますので、そちらを開いてください。メールなんですけれども、 Gmail の場合このメインのところになかったりします。そういう場合は迷惑メールフォルダーとか、あとこのプロモーションですね、こういうところに入っていたりするので気をつけて探してください。このペライチサポートからですね、ペライチメールアドレスの確認を完了させてくださいというメールが来ています。で、この認証用 URL ですね、これをクリックしておきます。ページの作り方を練習するというボタンがありますが、多分これはまだ一度も作ったことがない方の画面にしか出ないと思うんですけれども、これを見て進んでいっていただいても結構です。で、ページ作成を始めるのボタンをクリックします。ちょっと練習の画面だともうこれを使いなさいって出るので、これを使うをクリックするんですが、このレッスンに沿ってやると説明がしにくいので、ページ作成レッスンを終了するをクリックします。このような画面が出て、テンプレートを選んでくださいという画面が出るんですけど、これも×で閉じて、これが本来の管理画面になります。で、新しいページを作成するのボタンをクリックします。はい、ここでテンプレートを選ぶ画面になります。今回は無料プランでの説明になりますから、この無料に
チェックを入れて検索すれば無料で使えるテンプレートだけが出てくれます。さらに、ここで用途とか業種などで絞り込んで使いたいテンプレートを選んでください。今回はセミナーの告知のページを作ってみたいと思います。業種は始業とかコンサルティングとかですね。それで選んでみたいと思います。そうするとこのように2つ候補が出ましたので、サムネイルにカーソルを合わせるとプレビューを見ると出てくるので、クリックすると全体を見ることができます。こんなテンプレートなんだなというのがわかります。で、ここでスマホで見た時とかタブレットで見た時っていうのも確認することができます。テーマカラーを変えるとこんな感じっていうのもわかるみたいですね。で、このテンプレートで良ければ使うをクリックして編集を始めます。で、このテンプレートを使うをクリックします。で、ペライチでできることっていうふうに説明が出てきて、使い方の動画はこちらっていうボタンがあるので、もし途中でわからなくなったらこれで確認もできるみたいですね。では今すぐ編集を始めるをクリックします。で、とりあえずすぐ使えるように画像が入っていますが、画像を変更したい場合は背景設定をクリックします。そうするとマイライブラリーが開きます。こちらのペライチライブラリーの中にあらかじめ用意されている画像が入っています。このようにすぐ使えるアイコンやボタン素材で風景写真などが入っています。で、今回ちょっとこの中にセミナーっぽい写真がなかったので、別の画像を選びたいんですけど、他の画像を使いたい場合はこちらのマイライブラリーの画像を選択してアップロードをクリックして、パソコンの中に保存してある画像を選びます。ファイルをアップロードするとこちらに並んでいきます。で、お手持ちの画像がない場合は外部の素材サイトからも探せるようになっています。こちらが無料の素材サイトですね。それからこちらが有料の素材サイトです。有料素材なんですけど、とりあえず購入しなくてもどんな感じかを見るために画像を入れてみることができます。その場合はこのように今ピクスタって白い文字が出てるんですけど、こういうウォーターマークっていう透かしが入った画像になります。で、この透かしが入った状態の画像を入れたままサイトを公開することはできません。必ず料金を払って透かしの入っていない画像を入手して使用してください。では今回はこちらから画像を選択します。次にテキスト、文字の変更の仕方です。変更したい部分をクリックするとテキストの編集をすることができます。こちらのツールバーで見た目を変更することができます。だいたいブログの編集の仕方と同じですので説明は割愛します。で、こちらが一番大きな見出しで、こちらが段落になります。それぞれのパーツは不要な時は右上のバツで消すことができます。テンプレートはいくつかのブロックですね。こういうブロックで構成されていて、おすすめの組み合わせで構成されているんですけれども、必要に応じてブロックを削除したり追加することができます。削除はこの右上のカーソルを当てると×が出てきますので、こちらで削除ができます。で、順番はこの上下の矢印で順番も変えることができます。で、こちらのプラスマークをクリックするといろんなブロックを選べるようになっています。このリストがもう一つ欲しいという場合はこれを選んで追加することもできます。で、こちらも見出し、段落、見出し、段落となっていて、変更の仕方は同じです。はい、開催の概要は表になっているんですけれども、こんなにたくさん行いらないという場合は、右端にカーソルを当てていただくとこうやってバツで消すことができます。で、増やしたい時はプラスで増やしていきます。で、文字の変更はクリックするとこのように編集することができます。地図はこの編集をクリックするとここに住所を入れられるようになっていますので、住所を入れて地図を更新するをクリックして保存をクリックします。そうすると地図が変更されて表示されます。はい、もしこのブロックもいらないっていう場合は×で消すことができます。そして申し込みボタンなんですけれども、あらかじめボタンが設置されていますので、そこにリンクを貼って外部のページへリンクさせるようにします。ボタンに表示するテキストは変更できますので、こちらで変更してメルマガ登録フォームへのリンクとか LINE 公式アカウントのお友達登録とか、フォームメーラーや Google フォームなどの無料で使えるフォームのリンクとか、 PayPal の支払いページのリンクなど、お申し込みとかお支払いとかご登録とかお好きな文言に変えていただいて、リンク先を変更していてください。
この新しいタブで開くというのは、リンク先のページを開くときに、例えばですね、このように別のタブで開くことを言います。別ウィンドウにしない場合は、クリックしたときにそのページが新しいページに変わるっていうことになります。この使い分けは皆さんそれぞれなんですけれども、外部リンクへ飛ばすときは別ウィンドウにするっていう人が多いように思います。お好みで使い分けてください。はい、その下のページ内リンクというのは、今開いているページの任意の場所へ移動させることができます。前半の説明を飛ばしてセミナーの概要を早く見たい人のために、セミナー詳細を見るというリンクを作って、詳細のパートに飛ばすみたいな感じで使います。でボタンの色はこちらで変更できるみたいですね。でこの部分はフッターと言います。ほとんどのサイトでこのコピーライトって言って、このサイトの著作権が誰にあるのかというのを表示しています。ペライチはここがデフォルトだと、登録した際のメールアドレスが表示されているので、ここを変更しておきましょう。一般的には会社名、屋号、サイトタイトルなどにします。多くの場合、名前の部分にリンクを貼ってサイトのトップに飛ばしたり、会社のホームページに飛ばしたりするんですけれども、ランディングページでは他に気を散らせて離脱されるのを防ぐためにも、このページ以外のリンクを貼らない方がいいかと思います。ある程度作れたらサイトを一旦保存します。こちらの保存するをクリックします。何かのトラブルでネットがつながらなくなったり、ブラウザが落ちたりして、せっかく作ったものが消えてしまうと、もうやる気がなくなってしまうので、ブロックごとにとか切りのいいところでこまめに保存しておくことをお勧めします。はい、次にこのサイトのページ情報を編集します。こちらをクリックします。ここでは基本設定をします。 URL はデフォルトだとランダムな文字列が入っています。この四角の部分を変更することができます。もうすでにこの時点で長い URL になっているので、覚えて口頭で伝えるとか手入力するっていうことはないと思うので、特にこだわることもないんですが、何か簡潔にお好きな文字に変更してもいいと思います。長い URL が嫌だとか、ペライチで入っているのが嫌だとかいう場合は、独自ドメインといって、ご自身で購入したお好きなドメインを設定することもできます。これは有料プランの仕様になりますので、今回は説明を省略します。ページ名括弧タイトルはこのサイトのタイトルなんですが、例えばページを開いた時にここに表示されたり、ブックマークした時にこんな風に表示されたり、シェアした時に一番大きな文字で表示されるものです。あまり長くても点点点ってなることがあるので、まあ、30文字ぐらいまでで OK です。ページの説明文はシェアした時にタイトルの下に表示されます。媒体によって表示される文字数は違うと思いますが、なるべく頭の方に分かりやすく読んでみたいと思わせるような文言を入れておきましょう。文字数はそんなに長くても後半表示されないので、100文字程度で大丈夫です。この部分は SEO 対策をしたい場合はちゃんと設定した方がいいんですが、ランディングページは SEO 対策をしないことがほとんどなので、今回は SEO 対策の説明は省略してお話ししています。はい、で赤で必須となっていないものは、設定しなくてもサイトを公開することはできるので、 SEO を気にしない場合は省略しても構いません。で次のファビコンですが、これはネットを開いた時のこのタブの頭に表示されるものです。これは必須ではないんですが、設定しなかった場合、ペライチのマークが表示されますと書いてあります。会社のロゴとかお好きな画像で作っておくといいと思います。画像のサイズは 32×32 ピクセルなので、めちゃくちゃ小さいですから、シンプルな分かりやすいものにしましょう。保存形式はピングと書いてありますので注意してください。で、画像を選択してアップロードから画像をアップします。もう先にライブラリーにアップロードしてある場合は、ライブラリーから選択を開いてこちらから選んでください。その下ですが、検索エンジンに表示させないようにするというのはどういうことかというと、検索しても検索結果に出てこない、 Google さんに認識されたくないという時にここにチェックを入れます。検索に上がってほしい場合はそれなりに SEO 対策をしなければいけませんが、今回はランディングページということもあって、ほとんど SNS やブログ、メルマガや LINE でシェアするとか、広告をかけるなどして告知をすることを想定して SEO 対策をしない前提なので、ここはどちらでも結構です。絶対に検索されたくない場合はチェックを入れてください。
はい、その下ページの一番下に Created by ペライチの表記をさせたくない場合は有料版にしてここにチェックを入れてください。では保存をクリックします。はい、次のタブに行きます。 OGP SNS シェア設定とありますが、WordPress でもすっかり一般的になっていますが、 Facebook とか Twitter などの SNS でシェアした時にタイトルや画像を思った通りに表示させるように設定することができます。これを設定していないとシェアした時に1番目の画像が表示されることになります。はい、画像を設定しました。本来のタイトルを SEO 対策でゴリゴリに設定している場合は、ここで表向きに感じのいいタイトルを設定して使い分けることができるので便利です。基本的には基本設定で決めたものと同じでいいので、ページタイトルを反映をクリックします。URL のところも同じで OK です。OGP サイトネームもランディングページの場合はサイトタイトルと同じで大丈夫です。OGP タイプは1枚ペラペラのランディングページの場合はウェブサイトにします。 OGP ディスクリプションもページの説明文ですね、こちらのボタンを押します。同じで結構です。で、Facebook ページインサイトについては説明を省略します。詳細は Facebook のサイトをご覧くださいと書いてありますので、そちらを参考になさってください。で、それ以外のタブについては有料プランで設定できる内容になるので、この動画では割愛させていただきます。では最後に保存をクリックしましょう。これで一通りの設定が完了しました。公開する前にちゃんと表示できているか確認します。こちらのプレビューをクリックします。はい、まずはパソコンでの見た目が表示されます。最近ではほとんどの方がスマホで見るので、ここのタブレットやスマホのアイコンからも必ずチェックしましょう。スマホとパソコンでは結構見た目が違います。画像に文字が重なって色が埋もれて見にくかったり、文字が大きすぎたり画像の見え方が違ったりすることがあるので、なるべくスマホ優先で調整していきましょう。チェックが終わったらいよいよ公開します。このプレビュー画面は別ウィンドウで開いていますので、管理画面はこちらのタブになります。それではこちらの公開するボタンを押します。はい、基本設定しましたか？ OGP の設定はと出ます。独自ドメインは設定していなくても公開できるので、OK でしたら公開を押します。はい、ページを公開しました。ページの URL はこれですよって出ますので、これをメモっておくかブックマークしておきましょう。そしてリンクをクリックするとページが表示されます。こんな感じでサイトが出来上がりました。今回はペライチを無料で使った場合の編集だったので、こちらの申し込みですねボタンになっていますが、有料だとここにフォームを埋め込むことができるみたいですね。このボタンのリンク先なんですけれども、例えばその無料のサービスだとフォームメーラーとか Google フォームとかですね、あとは LINE のお友達登録とか、そういった外部サイトにリンクさせることができますので、そういう無料のツールを使ってみてください。それから公開した後に修正したくなった時ですね、その場合はさっきの管理画面、この画面に行かなくてはいけないんですけれども、まずそのこのマイページですね、このマイページをブックマークしておきましょう。 Google Chrome でしたらこうやってツールバーに持ってくればブックマークできますので、必ずこれをやっておきましょう。で、もしどうしてもわからなくなっちゃった場合はペライチで検索すれば、このようにペライチ .com のサイトがこれですね出てきますので、こちらをクリックすればもうログインした状態になっていればこの画面が開きますし、もしログアウトしてしまっている場合でもログイン画面が出てくるので、そちらからですねログインをしてみてください。で、この画面が出てきたらこのように過去に作ったものが並んでいますので、編集したいサイトのページ編集をクリックしてさっきの編集画面に入ってください。カーソルを当ててこういうふうに編集って出てくる部分は全部変更ができます。で、ここ参加費無料じゃないんだけどなっていう時はこうやって編集していただいて、5名限定とか先着順とか人気セミナーとかいう風に変更してみてください。で、写真もですね、講師の方の写真をアップロードしていただいて変更することができます。
ここまでが基本の説明だったんですけれども、もう少し凝ったことをやりたいという方は、こちらにテーマカラーの設定ができたりですね、それからフォントの変更もできたり、アニメーションをつけたりっていうこともできるようになっています。フォントはですね、あんまり変なフォントにしない方がいいと思います。読みやすい文字っていうのが決まっているので、なるべくオーソドックスなものにしておいた方がいいと私は個人的に思っています。アニメーションなんですけれども、例えばですね、この下からスライドっていうのを選んで設定してサイトを見てみますと、こんな風に、わかりますか？動くんですね。こんな風な動きをつけることができます。ただこれも人それぞれ好き好きで、割とその年配の男性の方ってこういうのをあんまり好まない方がいらっしゃって、パッパッと表示させてほしいという方もいらっしゃるので、ターゲットによってはあまり使わない方が良かったりするのかなと思います。簡単ですけれども、無料で簡単にランディングページが作れるペライチの使い方の説明はこれで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございます。